はい。Linux コマンドを叩いてみようのコーナー。今回は、シェル変数の定義の仕方っていうところですかね。やります。で、単純にシェル変数を、例えば、バル1にしようかな。1イコールテストバリュー。こういう文字列をセットすると。ね。で、エコーで、ダラつけて、バル1。表示できますよ。ね。で、これを、アンセットコマンドを使うと、アンセット、バル1か。でやると、これでエコーしてやると、空にできる。こんな感じです。ではでは。